完成に半年乗って衝撃的だったことを挙げてけ。部屋はなんと8人の共同部屋。狭い部屋に2段ベッドと小さい机だけ。収納スペースが小さいので服の収納には苦労したな。初乗船は衝撃的だったが、最後は自分の部屋が一番落ち着く空間になっていたのは謎。真冬で裸足の後半磨き。極寒の中で早朝から後半磨きをするのが伝統。だんだん足の感覚がなくなり、人生でもトップクラスに辛い体験だったぞ。しかしあの後半磨きで熱い友情関係と根性が身についたぞ。